あなたの記憶にあるのは、この場所に家がある、じゃなくて、この場所に家があるはずっていう思い込み。でも、僕はここまで来るまでの道は、覚えてるんだ。おかしいじゃないか。それは、作られた記憶だから。タク、あなたはね、本来いちゃいけない存在なんだよ。リミは僕を騙してる。リミも敵だったんだ。貼り付けは、リミの仕業だな。あれは、妄想。ギガロマニアックスの妄想はね、強すぎる場合、妄想同士が混じり合い、シンクロするんだ。少なくともあの時、あの場所では、4つの妄想がシンクロしてた。タクと、私と、ニュージェネの犯人。信じるもんか！これこそ妄想だ。そうだよ、妄想なんだ。いつもしてるみたい。これ以上妄想しちゃダメ！出ないと私、タクを消さなきゃいけなくなる。消す？消すって、やっぱり君が犯人？妄想してる僕を消す。だったら僕は、何なの？タクは、ギガロマニアックスの妄想によって作られた人間なの。あなたが生まれたのは1年前。だったら、僕は1歳半の赤ん坊ってことじゃないか。タクは、生まれた瞬間からタクだった。誰が僕を妄想してるんだよ。西条匠くんだよ。タクには知ってほしくなかった。ここにも来てほしくなかった。でも、ここまで来たら、本当のことを知ってもらった方が。僕が妄想だとしたら、七海も両親も妄想ってこと？そんなの無茶苦茶だよ。意味だけは僕の味方であってほしかったのに。君も僕を裏切るんだね。そうだね。私は隠し事たくさんしてた。ごめんね。私のこと恨んでいいよ。謝られたって、僕は信じない。信じられない。リミのぬくもり、僕の心を救ってくれた。僕に優しさを教えてくれた。でも今は、その温かさがひどく遠くに感じる。そろそろ行かなきゃ。行くってどこへ？ナナちゃんをさらった誘拐犯のところ、決着つけなくちゃいけないの。このままだと、タクも守りきれないし。ナナミを誘拐ってどういうこと？戻ってくるから、タクは部屋にいて。そしたらまた、一緒に楽しいお話ししよう。でも、一つだけ約束。もう妄想はしないでね。タクの力は、とても強いから。妄想すればするほど、本物のあなたの命が削られちゃうんだ。本物の僕の命。それじゃあ、また明日。ピシッ。リミー。